秋の風に揺れるすきの大海原。鳥取県伯耆町の大山真澄水高原ではすきや松虫草など秋の植物が見ごろを迎えています。3連休中日の今日、県内外から多くの観光客が訪れ、足元に咲く秋の花を見ながらリフトに乗ったり展望台からの眺めを楽しんでいました。すごい景色綺麗でいいなと思います。すごい景色綺麗なんですけど怖いですね、ちょっと高くて。連休中日、とっても青空広がるいいお天気になりましたので、お客様もとってもたくさん来られて賑わっております。明日も晴れる見込みで、連休最終日も多くの観光客で賑わいそうです。